人で来たんですか？そうですね。え、ってか若いよね。え、なに、元あんなに飽きちゃった？すいません、ちょっと人探してて。え、じゃあもう一緒に出ません？あの、話聞いてます。いや、この近くにめっちゃいい店知ってるんだけど。うちも近くて。え、ちょっと男探しで来たんだろ？違います、やめてください。何言ってんの今さら。そんなとこ。え、何？すいません、連れなんですよ。だよ、冷めるわ。ありがとうございます。あの、助かりました。どんくさいやつだな。え？あんな男、ちょっと強気に出りゃすぐひるんでどっか行くよ。先生こそこんなとこ行っていいんですか？何が？だって結婚してるじゃないですか。薄井先生かわいそう。ダメですよ、ちゃんとしなきゃ。先生じゃない。いつの話してんだ。先生は先生です。あ、指輪もしてないし。仕事柄外してんだよ。マナミも理解してくれてる。ああ、人を脅したりいろいろ悪いことしてましたもんね。てか、なんでお前がこんなとこにいるんだよ。仕事ですよ。うちでやってるセカプリってアプリの宣伝イベントなんです。上司にこれ渡さなきゃ。でじゃあ渡しに行けよ。行きますけど。それじゃあ。一個だけ。あの時先生にすごく迷惑かけちゃって申し訳なかったと思ってます。本当にごめんなさい。もう昔のことだよ。違います。え？昔のことじゃない。私の中では今でも続いてます。